こちらは私が愛用している、自動の開閉する傘ですけども、先日使ったところ、ここがですね、外れてしまっておりまして、おそらくこのね、ハトメといいますか、これ前に買った、こんな傘職人なんていうね、パーツが入ってるんですけども、この小さいハトメですね、これを、こう合わせて刺せば多分治ると思いますので、これから修理を行います。